名古屋ドームです。中日ドラゴンズ対横浜 DeNA ベイスターズ、この一戦をお送りいたします。ドラゴンズの先発はエースの大野、対するベイスターズの先発は右の大貫、この両投手の投げ合いです。さあ間もなくプレイボールです。左の大野マウンドに上がりました。ベイスターズ打線相手にどういった投球を見せるのか。まずは1回の表、先頭バッターは桑原。第1球投げました。初球打ち流した、ビシエド、そのままベースを踏んでアウト。バッターは2番森。第4球はストライク、見逃し三振。バッターは3番佐野。第4球を投げました。空振り三振。大野3番がうなります。大野上々の立ち上がりを見せています。ツーアウトランナー一塁という場面で高橋、背番号3。第1球投げました。ストレートはボール。まずはアウトコース。投球これから2球目、打った痛烈な当たり、ダイレクトフェンスに当たった。福田2塁回った。高橋いいバッティングを見せました。さあチャンスを引く。2回の表、4点を追いかけますベイスターズの攻撃。この回のトップバッターは牧。第1球投げた、打ちました、引っ掛けた、レフト前に出る、取りました。これでワンアウト、ランナーはありません。左バッターボックスは楠本。背番号37。投げた、変化球、空振り三振。右バッターボックスは6番ソト。背番号99。投げた、151キロ直球、空振り三振。2者連続三振になりました。大野最後はスイングアウトの三振で仕留めました。2回の表が終わって4対0です。3回の表、5点を追いかけますベイスターズの攻撃。この回の先頭バッターは戸柱。第1球投げた、初球から打ってった、強打、ボールを取る、アウト。これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは8番千野。投球これから4球目、打ちました、ライトへ持っていった、ライト前ヒット。千野いいバッティングを見せました。ピンチヒッターはオースティンに変わりまして、バッター次は5球目、投げた、打った、ショート取りました。これで2アウト、ランナーは1塁変わりません。さあ次の投球、打ちました、あっと引っ掛けた、取って、これで3アウトチェンジ。一塁ランナー千野残塁に終わりました。3回の表が終わって5対0です。大貫降板、右の平田今日2人目のピッチャーとして登板です。ドラゴンズ打線相手にどういった投球を見せるのか。第1球投げました、ストレート決まってストライク。第2球投げました、アウトローを見送ってストライク。バッター追い込まれました。投げました、完全に外れた、ボール。さあ4球目、ボール低め。投球これから5球目、打ちました、セカンドゴロ正面、一塁送球、アウト。これでワンアウト、ランナーはありません。ゲームは中盤戦に入ります。トップバッターは森。第3球を投げました、外角低め、見逃し三振。大野ナイスピッチング、投げました、空振り三振、2者連続三振。バッターは4番牧。第1打席はレフトフライに倒れています。打った、三遊間の当たり、ショートから一塁送球、アウト。3アウトチェンジ。大野ここまできっちり1安打ピッチングが続いています。5回の表、5点を追いかけますベイスターズの攻撃。この回のトップバッターは楠本、打ちました、フラフラっと上がった。高橋交代、高橋掴みました。これでワンアウト、ランナーはありません。第2球打ちました、高橋下がっていった、レフト前ワンバウンドヒットになった。
記録はヒットになりました。左バッターボックスは7番戸柱、最初のバッターボックスは内野ゴロに倒れています。第9球打ちました。初球打ちライトへのフライだ。ライトバックしていった。渡辺取りました。ランナー一塁に戻ります。これで2アウト、ランナーは一塁変わりません。第3球を投げた。152キロ直球、空振り三振。知能全くタイミングが合いません。5回の表が終わって5対0、ドラゴンズ5点リードは変わりません。ドラゴンズリードで迎える5回です。ツーアウトランナーなしという場面で高橋投げた。ツーシームはボール。第2球投げた。ツーシーム空振り。投球は3球目投げた。外角高め、スプリット外れてボール。第4球を投げた。アウトコース高め、ボール。第5球投げました。ツーシーム外れてフォアボール。バッターは7番木下、今日2打点を挙げています。第9球投げました。初球を打ちました。レフト方向へ持っていきました。取りました。これで3アウト。一塁ランナー高橋残塁に終わりました。前半が終わりまして5対0です。代打は宮崎。に変わりまして第4球は打ちました。いい当たり、ショートバウンド、ボールを取った。高松軽快な守備を見せました。これでワンアウト、ランナーはありません。打順は1番に帰って桑原、今日はファーストゴロとショートフライ。初球打った。これは内野へのフライだ。大野余裕があります。ピッチャー掴みました。これで2アウト、ランナーありません。左バッターボックスは2番森、打った、取ってアウト。3アウトチェンジ。大野ここまできっちり2安打ピッチングが続いています。ゲームはいよいよ終盤戦に突入します。先頭バッターは佐野、ここまで2三振といいところ。打ちました。これは打たされてファーストフライ。ファースト掴みました。これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは4番マンキー、今日はレフトフライとショートゴロ。インコース低め、見逃し三振。大野見事なピッチングです。バッターは5番楠本、今日は三振と高めの球、見逃し三振。大野ここまできっちり2安打ピッチングが続いています。8回の表5点を追いかけますベイスターズの攻撃。トップバッターは外、第4球を投げました。高速スライダー、空振り三振。3者連続三振。では改めてリプレイをご覧いただきたいと思います。バッターは7番戸柱、今日はショートゴロとライトフライ。第4球を投げました。アウトコース高め、見逃し三振。リプレイをご覧ください。バッターは代打上里に変わりまして、第2球投げました。流し打ち、サードから一塁送球、アウト。スリーアウトチェンジ。大野3人でピシャリと抑えています。8回の表が終わって5対0です。ドラゴンズリードで迎える8回です。バッター高橋、第9球投げた。危ない球投げた、打ちました。1・2塁間破った。高橋ナイスバッティングです。右バッターボックスは7番木下、今日2打点を挙げています。投げた、高めストライク。まずは見送りました。第2球投げた、フォークボール見送ってストライク。第3球を投げた、打った、流し打ち、ファールボール。第4球を投げました、見逃し三振。ギリギリのところに決まった。先ほどからセカンドの守備に入っています堂上。背番号63。第9球投げました、決まってストライク。まずは見送りました。初球ストライクから、2球目ストライク、早くも追い込まれています。投球は3球目、打ったいい当たりだ、ライナー破った、クリーンヒット。ボールは中継、どの上、いいバッティングを見せました。さあチャンスを広げました。第9球投げました、シュートはボール。第2球投げました、ストレートはボール。第3球見送ってストライク。第4球を投げました、インロー見送ってストライク。投球これから5球目、147キロ直球、空振り三振。バットが空を切りました。8回までが終了しまして5対0、ドラゴンズ無得点で終了です。バッターは9番宮崎。宮崎1球目ストライクから投げた、打ちました。ボール掴んだ、アウト。
これでワンアウトランナーはありません。打順はトップに帰って桑原、投げた、打ちました、掴みました、ドラゴンズ勝利目前。バッターは2番森。スタンドからは大きな声援が上がっています。ストライク、空振り三振、大野見事な完封勝利、ドラゴンズ見事勝利です。ドラゴンズが勝ちました。勝利投手大野雄大、敗戦投手大貫でございました。ビクトリー。さあ本日のヒーローは2名、まもなくインタビューが始まります。本当に今日は2人とも大活躍でした。